うわ、めっちゃ調子よくね。俺、めっちゃ調子いいよ、ピカチュウ。英検12級って言ってねえっつの。言ってねえっつの。耳悪いだろ、耳が。俺のカツアゲじゃねえや。俺の滑舌の問題ではない。ピカチュウがね、めちゃくちゃ優秀だったけ。ありがとう。いや、もうあんたが優秀なだけよ。いやいや、あなたたちが強かったんよ。どうやって飛ぶんだっけ。あぶね。飛び方忘れちゃった、今。なんかギリギリで飛んだ人みたいになってる。あぶねえ。ユナイテやらなすぎて今、ジャンプボタン忘れちゃった、一瞬で。